どうもショッピンです。今回も動画をご覧いただきありがとうございます。今日はですね、はい、こちらをいただきました。はい、こちらですね、ちょっと提供していただきました。何を提供していただいたのか、そもそもなんで提供していただいたのかっていうのはちょっと開封後に説明していきたいと思いますので、まずは開けていきたいと思います。はい、こちらのカバンです。ロモスさんから出ている e バッグというカメラバッグです。ビジネスバッグです。商品のリンクは概要欄に貼っておきますので、詳細はそちらでご確認ください。で、なんでこれゲットしたのかっていうとですね、僕日頃ですね、こういったビジネスバッグを使っているんですけども、この動画の中で、このチャンネルの中で、こうミニマリストとして持っているものをどんどんブラッシュアップしていきたいっていう、そのこだわりを持っていきたいっていうのがあります。その思いがですね、なんかチャンネルで伝わったようで、よかったらこのカバンちょっとレビューしていただけませんかっていうので、ご提供いただきました。はい。なので今回ですね、どっちの方がミニマリズムなのか、っていうのをですね、ちょっと見ていきたいと思います。はい、で改めまして、今回はロモスさんからビジネスリュックバッグ 3way 手上げロモス USB10、 長さがですね 46.4cm、 幅が 31cm、 高さが 11cm というふうになってます。で、僕が今まで使っていたバッグと比較すると大きさはこんな感じです。ほとんど変わらないと思います。はい、まずポケットの中身なんですけど、こことこことこのラインには何もありません。ここにジップがありまして、中はこの四角い枠に沿ってこの中身があります。この段階で結構大容量です。上はこんな感じで、こういう形で開きます。ポケットすごいあります。まずここに1個、ここに1個、ここにあって、ここにあって、こんな感じであって、こんな感じで、はい、開きます。細かいものもこうちゃんと整理してカバンの中に入れることができるので素晴らしいと思います。こっちが表面で、もう一つがこっちにジップがありますので、これをこうギャーギャーってやって、そうするとこんな感じで、もう細かいポケットがいっぱいあります。ここの質がですね、わかりますか、このホワホワします。すごい肌触りがいいです。で、ここにパソコンを。13インチが余裕で入るので、多分15インチでも入ると思います。こっちにもう一個入るところがありまして、で、こっち側はペンを入れたりですとか、カード入れられたりですとか、で、中にジップがわーっと開いて、ここにも容量があります。出し入れも、なんかこうやって、あれどこだったっけなってガサゴソやる必要がないので、ものすごい身軽に荷物を出し入れできると思います。で、あとですね、そのカバンのここにですね、 USB ポートがあります。で、これはですね、この中にここにケーブルが出てきます。はい、なのでこの部分にモバイルバッテリーを入れて、このケーブルをブスッと挿して、ここからですね、電源を供給できるようになるということで、これが便利かどうかちょっとわからないんですけど、ただこういうものがあるとちょっと近未来チックですね。はい、もしかしたらこう、必要っていう、無駄じゃないっていう思う人もいるかもしれません。で、これもですね、1、2で、この中にこういうのがちゃんと入ってまして、こんな感じですね、3ということができます。ものすごく分厚いので、しっかり握ることができます。めちゃくちゃ作り頑丈です。しかもこれこうやって縦に入れるわけなんですけども、このパソコンがですね、この背中の部分に一番近い距離に収納できるようになってます。で、なんかその背負うときに重い荷物をなるべく背中に近い距離に置いて、もしくは上の距離、背中、肩にこう乗っかるような感じでその重さを配置すると、同じ重さでも軽く感じるっていうので、そう、これはですね、やっぱよく考えられてると思います。この内側もですね、このすごいモフモフしてて頑丈なので、一番内側にパソコンは入っているんですけども、背負い心地は全然違和感がないです。ということで、暫定ですけども、ちょっと詰めてみました。背中に近い方に重いものを入れたいので、ここに入っているのはノートパソコン、ノート、領収書入れ、スマホとペンだけです。はい、まあでもこれが僕の荷物のほとんどなので、背中に一番近いところに配置しています。
高いところにポケットがあるので、ここにパソコンの充電ケーブルと、あと Wi-Fi ルーター、これを入れています。はい、高いところにあるので、まあ同じ重さでも軽く感じるはずです。こうちょっとおしゃれな撥水性抜群な感じなので、これはちょっとこんな感じでヨレットはしないんじゃないかなというふうに思いますけども、はい、ちょっと使ってみたいと思います。これはかなりいいと思います。じゃあ早速ですね、外に歩いてつけ心地、歩きながらのつけ心地だったり、その使い勝手なんかを見ていきたいと思います。後ろでつけて歩いてますけども、めちゃくちゃ軽く感じます。あの重さを感じないです。この部分が厚くてしっかりしているのと、重い荷物とかがペタッとくっついているような状態なので、非常に、歩きやすいです。であとやっぱりこう容量自体はその前回と比べてそんなに多くはないので、なんか何か新しいものを買ってそれを入れようってなった時にもう入れる余地がないというか、なんかそういったあたり、こう慎重に買い物を選ばなきゃいけないっていう、なんかある意味そういう抑制力が働いてくれるので、余計なものを増やさないためにこのカバンすごくいいなと思いました。はい、ということで、もしですね、あなたがもしビジネスバッグとかなんかカバンを迷ってる場合はですね、ちょっとこのビジネスバッグも視野に入れてみてはいかがでしょうか。ということで、今回も動画をご覧いただきありがとうございました。また明日。